皆さんこんにちは。ついに台風スウェルが入ってきてですね、これから3人でソフトボードとボディーボードとで、サーフィンしていきたいと思います。波の方がこちらなんですけど、岩のところで、岩沿いにですね入りたいと思います。はい、というわけでそれでは、あいにくの雨模様ですが、これからライディングしていきたいと思います。いくよ、かえです。向こう、どんどん向こう、どんどん向こう行ってよ。want you to bring me up. I want you to give me pictures.
いびくよ。あら、お風呂が出来上がりました。イエーイ。お風呂が切れてる。じゃー、はい、今上がりました。どう？面白かった？面白かった。今回もご視聴いただきありがとうございました。今回は桜庭の岩場にチャレンジして乗れた？
まあそんな感じで、次回も面白いことをしていきますので、チャンネル登録とインスタグラムとツイッターのフォローよろしくお願いします。それではまた。バイバーイ。